ますね。以上。いや。蓋開いてるからね。うん。飲み物はこれ。で、私の大好きな中村蕎麦屋さんのアーサス。まだ早いよ、どうせあと50、100人ぐらい集まったら10分ぐらい待ってからちょっと3回ぐらい説明しなきゃいけない。マジでやってる。おー、すごい今日来るじゃん。450人も集まってきたから。エミリー、ほら説明、今集まってきたよ、500人ぐらい。中村そば屋のソーキそば食べます。中村のそば、こんな感じ。アーサソーキそば、アーサソーキそば、お持ち帰りで、あのさっきのマンザビーチにいます。ありがとうございます、お茶バッグ20分。シャクシャク、ありがとう。沖縄のおでん食って興味ある、なんで？あ、いいよ、いい、遅いから。俺が遅いから。そんなことないよ、そんなことない、なんでもないよ。写真撮りたいんだって。楽しんでる？今日の予定何もないね。この後なんだっけ、どっかもう一個行くよ。行けたら。いや違います、今座ってますね、僕。あ、僕にいらないからね。入れた方がいい、ベニ。おいしい。知らない。知らない。エミ知らない。そうです。海のそ、もうすぐ。海で食うのも通かなと思ったんですよ、白浜。これジューシーって言います。ジューシーって言います。ジューシー。エミの、じゃあ沖縄で一番絶対食べたいって言ってた。いただきます。いただきます。ね、こっち来てくんない。風がね、寒いから俺が風を守るね。俺が絶対。いただきます。もうちょっと携帯持ってきて、こっち遠いから、俺のさ。絶対目を風から守るから、俺がね。うん。麺が緑なの。おいしい？うん。こっち向いて食べない。これがソーキ三枚肉。うまっ。うまい。本当にすごい柔らかい肉がペロペロ。ね、幸せだね。おいしいよ。すごくおいしい。父は大好き。すごく美味しい。一番美味しいよ、中村そば。うん。なんか例えるなら、
普通の輪ゴムじゃなくてちょっと太い輪ゴム食ってるみたい。あ、いいだ。うん、ご飯、炊き込みご飯美味しいっしょ、これ。うん、炊き込みご飯食感もそっくり美味しい。海見える、みんな、うん、海こちら海行かない。シマンチュって感じだね、なんか音がね、ほんと空と海がいやささうん、薄味おいしい。うん、おいしいよ。お肉美味しいでしょ。いや、トトロ、うん、いらない、いる、はっきりいいなね。うん、なんで笑ってんの、みんな。な、パイナップルなってる。ほんとだ、パイナップルなってる。取ってきて。ここにもなっとる。パイナップルじゃなくね。取ってきていいの、あれ。勝手にパイナップル取っていいの。実がなってて、いいんじゃない、これ取ってきて。ダメダメだろ、ダメだろ、むしってきたらダメだろ。なんか美味しくなさそう。美味しくないだろ。パイナップルの気候子だね。おっきなあります。美味しい。あれの木見てる。マリオさん、海綺麗だよ、めっちゃ水色。一瞬見せてきていい、あのちょっと曇ってきた、うん、見てほら、パイナップルめっちゃなってる。見えるこれ上に。おい、だから見てるよ、見せてるよみんなに。これマジメンバーワゴムみたいな、マジまずいわ。沖縄のそばワゴム食ってるみたいな、あの太いゴム。死にたい、マジで死にたい。マジ薄いし、ほら海すごいでしょ、ほらグリーンなの、エメラルドグリーン。沖縄ってこんな苦しい思いしている場所なの。苦しい。すごい海、地平線、水平線。楽しい、最高。何を耐える？何が？マジうざい。何が？ほんとうざい。美味しいって言ってたのに。海も最高だし。こういうとこほんと嫌い。何が？楽しんでるよ、すごく。海最高、パイナップル最高。
まい。最高って言ってるじゃん。失礼だから中村さん。何も言う。行列だったでしょ。一番沖縄で一番の行列できた。本当だよ。毎回ここ来るもん。うん、沖縄で一番美味しい食べ物屋さんだよ。マリオさん言ってるよ。見て、エミリオいじめるなって。いじめてねえだろ。ずっといじめるの。愛してるよエミリオのこと。何があってもね、たとえ。無理せんでいいよ。無理しないね。絶対飲み切る。好みがあるけんね。うるさいな、さっきかまるって人。合ってた、おいしい、すごくおいしい。ずっと自分の配信外で自分の好きなものいっぱい食べてんだよ。チョコブラウニージュースとかチョコワッフルとか、うん、そういうのばっか食べてるから入らないだけなんだよ。君じゃ何も悪くないから。何です、こうやってして。俺が全部悪いんだよ、すべて。絶対意味では1ミリも悪くないの。本当だよ。ジューシーって言うけど、いろんなジューシーがあるね。ちょっとこれ炊き込みご飯みたいなジューシーだし、これが本物。ホテルのジューシー、おじやみたいだったもんね。本当だよ。好きなもの食べてるって、うん、好きなものしか食べてない。好きな人と人に入れる。好きなもの食べてる。でも幸せでしかないよ。寒いよ。寒いね。心臓寒いな。本当に死にたくなっちゃった今。風が強すぎて。うん、ちくわ。何、そば？いっぱい食べる？ちくわ。あ、ちくわいいよ。ちくわ食べな。あおさが美味しい。あおさしか勝たんか。やっぱエミのあれだね。こいつが良かったね。ケピと来たかったって言ったの。言ってねえよ。こいつマジやばいわ。こいつブロックした方がいいよ。誰も言ってないだろ。いきなり言い始めたらこいつだけだぞ。こいつブロックした方がいい。ブロックしようよ。ブロックするよ。やばいよな。言ってねえよな、1ミリも。言ってたの？言ってないよ、俺。エミしか買ったんだ。ね、匿名コメントオンにしてない？してない。やばいよな、この公式の嘘つきな。言ってない、ほら、それは言ってない。努力しない。泳がしてやろうぜ。面白いから。言ってない。怖いわ、ほんと。震えちゃったわ。美味しい。一番マジで大好き。俺も今日で一番好きになった沖縄で。ありがとう、会えてる。スープも本当に美味しい。言わんでいい。毎日飲んでる。言うな。
ち好き。本当だよ。すんごい癒されるし。でも一つ言っていい？一つだけ言って。連れてきてくれてありがとう。こっちのセリフだよ。筋肉痛が半端ないんだよ、肩が。これ試合になんのかね、これ。すごいね。初めてエミが全部自分の作ったの。だってわざわざこのために来たんだもん。40分もかけて。食べていい？うん、食べていいよ、全部。俺も全部食べるし、うん、そうだね、砂浜で2時間ぐらい走りたいね、この後。風強いね、海のそばで困ってきて。走ってくるか。入っちゃうよ。入っちゃう、くそ。飲めるジュースがないの。三品茶も嫌いだった。うん、なんか麦茶が苦くなった味、後味が苦いみたいな。なんかよくわかんないじゃね。大好き三品茶。俺も大好き。毎日飲みたい。海辺の食べてないよね、そういえば。うん、でもあれもずく味って書いてあったから二度と食べたくない。もずく嫌い？エミが好きなら今日から好きになる。一番好きになる食べ物。じゃあ2月10日です。ありがとうございます。それであのよかったらね、コインとかあのお茶箱ください。エミリさん収穫、あーね、ステーキ88ありましたね、なんか、うん、国際通りに。美味しいんだ。よかったよ。ごちそうさまでした。収益がつかないんじゃ、エミリさんね。みんな、レオタンブロックしていい？トワッチ、ごめんね、バンナって。ごめんね。まだ俺諦めてないから。毎日上井さんに俺謝る。ね、メッセージお問い合わせから送ってなんとか許してもらう道考えてるから。ロビンソンさんにもリリーさんにもあのエミリさんよかったらって言って。お嬢様ありがとう。ええばええばごめんね。1ヶ月版もなかったしね、あのこの発言だけね、過去のことだよ。過去のね、なんか過去のねやってたことだけで厳しいと思うんだよ。しつこくするってさ、事務所まで行ったりとかでしょ。反省文送るのは別によくない、うん、まあ、エミも一番はエミがいけないんだけど、ね、自分を変えれなかったね。いやだけど謝罪文送るのはいいでしょ。エミのビキニはありますよ、あのツイッターに載ってみると思います。エミの昔の。美味しかった、全部飲み食べました。スープ捨ててないの、入れちゃったの、全部飲んだの。うん、じゃあ俺も全部飲むね。エミが飲むなら俺も飲む。車があれかな、汚れちゃうかな。しかもここね、チャペルなの、これね、結婚式場が目の前にある。位置が悪いです。もうちょっと考えないかんかったです。頭で。でもそのね、やっぱりアンチが強すぎたよ。あのアンチがやっぱエミリーにそういうね
なんだろう、悪いことを言わせるのをこう引き出してこう誘導しちゃって、エミもバカだからそれに釣られて、でちょこっとでもそっち系の話すると通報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 ってやり方がずるいよね。だからエミをね、そういう風ので落とすんだったら、その視聴者も落とさないといけないよ。すぐさ薬物をさ、なんかそういう話に持ってこうとする、その人らも A 版にしないと。でしょ、ブロックするべきだろ。そういうさっきから変なやつこと言ってんだよ。そのさ、視聴者を守って、お金をね、稼いでる人を平和にするっていうのはちょっとやり方が違うなと思うよ。なんか意味すごいこだわりでいい。おお、すごいじゃん。セットにしちゃった全部。それはお互い様じゃん、その焼き餅焼かせてって、ね、それはお互い様なんだ。俺だって耐えてるところだし。よかった。そう、スーさんの、いや悪いと、俺が悪いんけど、なるべくもう一回戻ってこれるのに最善の努力はしたいなって話。もうちょっと喜んでる時あったよね。何が？これでもう変な奴らが近づかないわって喜んでる。何でもね、あれはあるでしょ、賛否両論っていうかさ、メリットデメリットあるけど、デメリットの方が大きいよ。エミリさんのことね、見れないっていう方がね、みんなデメリットだよね。でさ、こっちにも流れてきてくる人がこれだけ人がいるってわけだから、なんかエミリーに会ったサイトが見つかればいいね。めっちゃありがとう。チェリーさんが一人、チェリーさん、チェリーさん、あった。でも何でもそうだけどさ、何でもそうだけど、やっぱり何何？ルイージが介護のバイトの時に女配信者と遊んでたってパルパルと通話してたよ。そうです。言ったん自分の。言ってない。エミと付き合った時それ。そんなわけないでしょ。そうだよ。目見てや。目見てんだろ。何これ。嘘に決まってる。そのうち動画に上がるねだって。掘った方がいいよって。絶対そうだよ。そいつ誰？こうや。そんなクソはコメいらないでそんなの。どういうことこれ？誰が言ったのこれ？言ってない。暴露が来たってこと？来てない、来てない。炎上ニュースでなんかそういう話が出てたけど、嘘ですって言ったから大丈夫。そんな話嘘だよ。ヤッキンって嘘ついて、誰その配信者って。配信者って誰？一体配信記録か、これ嘘だよ。これこれ、こいつらすごい嘘ついてるから。誰が言ったのそれ？本人が言ってた。なんでそういうこと言う？どういうこと？後で話し合おう。無理無理無理だよ俺も。で、なんて言ってたの？言ってないよ、そういう。誰って？違う、遊んでないよ、本当に。遊んでないよ、一回も。じゃあなんでそういうこと言ったの？パルパルさんが盛り上げてくれたから、そういうこともしちゃうかもねっていう。しちゃうかもね、これからねっていう。遊んでたって書いてある。嘘だよ。これからやるって。危ないよ。これからってこと？違う、やらない。絶対何もしないから。じゃあちょっと海入ってきたら許す。海入ってきたら許す。許すってなんだよ。何もしてないのに許すってなんだよ。海に入ってきて。
許すってなんで裸足になって、まくり上げて、まくり上げて膝まで使ってきて、はい、分かった、じゃあ一緒に入ろう、無理無理、胸じゃあこっから動かる、一緒に死のう、今日このまま、はい、行ってきて、マンザモーで死のう、一緒に行ってきて、死にたくなっちゃった、マンザモーで、配信者でしょ、配信者じゃないよ、俺の配信じゃないんだから、欲しいってなんだ、欲しいって送ってやるよ、また男の、うわ許可した男の人、お前言うなやつ、お前が言ったやんかやん、欲しいって言ってって言ったやん、いるわけねえだろ、そんなブロックしろよ、そんなマジさやばいわ、ほんと何なん、こっちのセリフだよ、配信者とやったって自分で言ってたよ、エミタロにバレる前に暴露するって言ってた、どういうことかよ、嘘だろ、今来たわ、冗談だよ、それ嘘だわ、誰だよ、言ってみろよ、じゃあ誰、配信やるわけないだろ、ずっとエミと一緒にいるじゃん、嘘だよ、ナコやろ、お前ナコじゃねえ、キモいっちゃけど、お前嘘だろ、ナコじゃないよ、シャクアリエ、やばいね、ほんと、信じろよ、絶対俺を信じろよ、お前は、やけ、じゃあ海入ってきてって、なんで海で殺そうとすんだよ、俺を、俺死んでほしいの、反省してほしいの、違うよ、絶対してないから、エミ、エミが一番知ってるじゃん、何もないって、うん、火曜に夜勤って嘘ついて行ってないよ、どこにも、夜勤だろ、いつも見せてやろうか、夜勤の全部、じゃあ取り消して、今取り消した、僕は今日のパルパルさんニュースで、パルパルさんニュースで、はい、続きどうぞ、なんて言いますか、絶対嘘だから、言ったことか、まず述べて、言ってないよ、夜勤で遊べたらいいなって話をして、今までそんなことあるのみたいな、あったかもしれないけどないですねって言って、本当だよ、嘘じゃないよ、女の子が暴露するかもって言ってた、言ってない、今までバレてない女、誰、絶対嘘、信じて、全部見せるから、じゃあ今携帯見せて、いいよ、見るわ、あ、俺の携帯じゃんこれ、待って、終わってからでいいじゃん、これ俺の携帯なんだ、危ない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 、あぶだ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 ぶ、待って待って待って、これ配信してるのが俺の携帯なんだよ、俺の携帯で、あれなわけねえだろ、違うよ、信じてよ、遊ぶ暇ないじゃん、俺夜勤なんだから、毎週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 、嘘ついてないじゃん、お腹痛くなってきた、うんち漏れそう、じゃあ取り消してって、だから嘘だって言ってんの、二度とそういうこともせんし、言わんし、言わんし、ちょっと持っちゃっただけ、パルパルさんに盛り上がってきて、なんかやっちゃうかもねみたいな、嘘だよ、次からそういうこと言ったら女も殺すから、ね、だから嘘だって言ってんじゃん、トイレ行かすとお腹漏れそう、分かっただろ、リッタンで、うん、リッタンで映り込みに行くからな、マジふわっちっていう配信者サイト、あの潰してやるよ、潰してやるよ、映りまくって、大手潰しまくって、潰しまくって、大手じゃないけど、女、女、子供、お前覚えてて、俺してねえって言ってんだろ、もうほんとひどいわ、はあ、また来た、始まったね、嘘ばっかだよこれ、そのうちバレるからって言ってたから、その女配信者が暴露しそうなんだって、しないよ、最近よく配信してるからドキドキしてるって言ってた、夜勤って嘘ついて何回か遊んでるって、遊んでねえよ、まあ、絶対嘘、エミが一番知ってるじゃん、夜勤で疲れて帰ってくるの、この人が嘘ってこと、こいつ嘘、名前信じてみろよ、名前見て、これチンさんだよ、これチンって人が言ってんだよ、これ嘘つきに決まってんじゃん、チンって名前、チンって名前で本当のこと言う人いる、それは言ってたよ、だって嘘じゃないよ、だってチンって名前で、ね、誰、女配信者、嘘だよ、いないよ出てきたら俺がぶっ殺してるよ、その女
一緒に仲良く沖縄でいようって言ったじゃん。信じれんもん。信じて。エビだけしか信じれないから俺。LINE。あ、来た来た。エミ太郎が配信見てないから言うけど、夜勤って嘘ついて女と遊んでたし、3月に仕事辞めたら遊びたいなって言ってた。待って、聞いてエミ。夜勤って嘘ついて女と遊んでたの。夜勤、絶対夜勤行ってただろ。俺、おめかしして夜勤行ったことあるか？眉毛も描かない。何も。持って行っとったよ、一回。持って行ってない、持って行ってない。一回も持って行ってないね。一回だけスヌーピーのポーチ持って行っとった。あれ、眉毛描いてないで外出たからだろ。ま、職場で描くわって始まった。マジさ、聞いて。一回聞いて、一回止まって聞いて、一回聞いて、一回だけ聞いて俺の話。3月に派遣を辞めるか続けるか迷ってて、一回だけ俺の話聞いて、女と遊ぶのもありだし。一回だけ俺の話聞いて、みんな。エミリのこと応援するなら、ね？エミリのこと応援するなら、運営さんにエミリ復活させてよ。運営さんに送ってよ。パルパルさんも引いてた。お問い合わせてから、お問い合わせから、まずは、エミリを復活させることを俺は考えたいね。本当に無理じゃないよ。なんで嫌なんだよ。ちょこっとだけじゃん。こんなエミリのさ、派遣やめて遊ぶは別にいいんだよ。エミリのさ、ね、過去に遊んだって遊んでない絶対。ちょっとうん信じて。もう俺のこと調査、身辺調査していいから。よう喋る人ほど怪しいやんこういう時。ね、男なんかガツンって遊んどらんちゅうやろうがって言えばいいやん。遊んどらんって言っちゃうが。黙っとけよ、お前。黙っとけよ。俺がね、そんなこと言ってね、俺がね、一回聞いて、一回聞いてっていうやつの方が怪しくない？泳いで茨城まで帰ろうかな。大洗まで通じてるであろうか、沖縄の海は。沖縄から茨城まで歩いて、泳いで帰ろうかな。だから海入ってきてって。じゃあ茨城まで迎えに来てくれる？大洗まで。なんでこいつらさ、運営にさ、一つもお問い合わせで送れないのにさ、告げ口ばっか言うんだろうね。名前はパルパルの配信では言わなかったけど、女を配信してるって言ってたし、いつか暴露されるかもって、慰謝料請求されるかもしれない。本当に絶対嘘、信じろって。なんでさ、そういうこと。エミリはさ、俺とそいつをどっちが信じるよ。お前の口から言ったったろ。言ってない。一回話し合おう。じゃあなんでこういうことを言ったのかだけ教えて。言ってないんだって。だから言ったって。うちこれリスナーさん用ちなの。聞いて、二人いるから。何二人？ルイージは二人いるから。だから分かっ、もう知らんけど、なんでさ、こういうことをさ、絶対言わないから、もう二度と。なんでこういうことをさ、うん、言ったのって。なんでこういうような嘘なら嘘を言うのってこと。ごめん、冗談が通じないって言ってるやん、エミ、うん。なんで、だからなんでこういうこと言ったのかだけ教えて。そのマスク俺のだ、沖縄って書いてある。危ない。エミ、落ち着け、落ち着け、エミツイキャスだぞ。だから、うん、なんでそういうことを言ったのかって教えてって。パルパルさんが言ってきたから。仕事やるの、どうするのって言ってきたから。だからね、うん、盛り上げようと思って言ったならそうやって言えばいいやんけ。そうです、そうです。クソが。携帯見よう、みんなで携帯見るけ。見られても恥ずかしいもんないもん。携帯見る。ルイジさんの携帯に配信しようって。ログインをうちの情報入れて鍵閉めてみよう。でもちょっとトイレしたいな。トイレ行きたい。トイレ行きたい。コンビニ行こう。なんなら俺エミリのうんちまで舐めれるけどね。お尻舐めとってもいいけどね、うちぐらい。トイレしたい。もう二度とそういう発言せんでくれる？絶対しない。本当にやばいけん。
これが全部いけないから。信用できないわ、パルパルは。はあ、苦しい。マジ、そういうこと言わん方がいいよ。信用しないにはもう。お世話になってるんだろ。うん、お世話になってる。二度とパルパル。だけ言うなって。マジさ、そういうところダメと思うよ。ダメだね。あのね、うん、考えてからもの言ったんだ。うん、考えてから言うね、これから。考えたらそんなこと言わんかったろ、昼も。パルパルニュースで。うん。間違えちゃった、もう手遅れ。また変な道行くよって。絶対二度と変な道行かないから。なんか右に行くのってなんか変な感じするじゃん、右回りって。普通全てが左回りだから。ちょっと終わっていい？うん、ごめんなさい、終わります。待って、エミリのこと、ツイッター、あとエミリのね、あのお問い合わせフォームから、あのふわっちのことお願いしますね、皆さん。エミリが見たいって。俺も頑張って復活させるように動いてるんで、皆さんの一票。あれはアンチがひどかって、アンチの通報がひどいですよって。よかったらツイッターフォローしてください。上に言ってください。また夜ね、配信するかもしれん。ありがとうございました、皆さん。メソレー、うん、メソレー、ナンクルナイサー、ナンクルナイサー、マジで裏切ったら許さねえからな、お前ら全員。俺名前覚えてるからな、お前ら。かっこいいタトゥー見せてあげて。いいよ、かっこよくない、ダサい。右左どっち、これ左、あ、右、右、ローソン、ローソン。じゃあねー。あ、いいよ、エミやってる時俺ローソンで一人で配信してる。やだ、もう言われ口言うの。やだやだ、絶対言うな。エミリーの味方だから、俺は一番のエミリーの味方、俺だから。エミトイレ行ってる間俺ローソンで配信してる。曲がればいいよ、こっから。こっから行っちゃう、うん、行っちゃう、こっから。いいやん、ここから行けばええやん。千枚とこ行けばいいやん。おしっこしたいよ。おしっこしてきな、ここで。俺ここで待ってるからね。コンビニ配信キャス版。あ、じゃあやめよう、聞いちゃおうか。いや、なんだ、コンビニ入らんやん。駐車場やけん、行っちゃない。いや、敷地内もダメなんだって、切った方がいい。じゃあ、バイバイ。バイバイ。バイバイ。ありがとう。